怒りのようなんですけれども、まず間違えた経緯について教えていただけますか。これは私の方からご説明をさせていただきます。こちらの件に関しては、お詫びをさせていただく以外には他にございませんので、誠に申し訳ございませんでしたということでお話をさせていただきたいと思います。ご承知の通りですね、背中のものはですね、書いて正しく書かれておりました。で当時ですね、胸のものも、当初ですね正しく書いてあったんですけれども、それをですね、急遽首相ですので大きくした方が よかろうというですね配慮もございまして、急遽時間のないのかない中ですね、新しい中、大きくしてしたというのがございまして、その際にですね新しい中、確認不足で間違えてしまいましたということでございますので、この件に関してはもうお詫びするしかございません。申し訳ございませんでした。すでに どなたかになんかもう謝罪をされているわけですか。要するにその誰か党のお偉さんに会って謝っているのか、なんか電話一本入れたのかっていう、どの程度の謝罪具合なのかっていうのは教えていただけますか。ちょっとそこの細かいところはですね、確認をしておりませんけれども、まずは会社としてですねそのようなことがあったということはお詫びをさせていただきますと、これところでございます。自民党の方から指摘があったんですか。私どもでも当然気がつきましたし、そちらに関しては申し訳なかったというところでございます。わかりました。であとは最後なんですけれども、ちょっと過去のお話を蒸し返すようであれなんですが、確か